んにちは、シエナです。今日見ていただいてありがとうございます。今日は栃木県に遊びに来ています。栃木県の大田原市にある、私が今日はずっと行きたかった場所に B ちゃんに連れてきてもらいました。だいたいうちのバイバイじゃない、だいたいうちのところから、車で2時間40分ぐらいかな、3時間かからなかったぐらいなんですけど、途中パーキングエリアを1個止まって、来たんですけど、3時間かからないくらいだったね。そうだね。で全然今日日曜日なんですけど、渋滞とかもなくスムーズに、ここまで来ました。であと多分もうほんと5分ぐらいで到着するんですけど、今日はタレントのサイコさんの運営しているファーム牧場に遊びに来ました。那須ファームビレッジという場所で、もともとあった牧場なんですけど、サイコさんが、お、すごいすごい、見て、トラクターが来た。すごいめっちゃすごいめっちゃいいな。私の初めて、それは初めて運転のもの。B ちゃんは何歳だっけ8歳。8歳でさっきみたいなトラクターを初めて運転したらしい。さすがカントリーボーイだね。じいちゃんがそういう仕事かな。じいちゃんそういう仕事で一回が、おいやってみろって。そう、やってみろじゃない、おいでって勉強しよう今日。はい、チョイスないもん、イエスかノーはない、もうやる。そうで B ちゃんもそういうね、自然が大好きな、人なので、今日のファームはきっと気に入ってくれるかなと思います。ちょっともう場所に到着してるんですが、駐車場がどこから入り口がどこなのかちょっとわからないので探して、とりあえずパーキングしたいと思います。カーナビではここっていうところがちょっと入り口と違うんですけど、この道路のところにファンビレッジの看板がいくつか立ってるので、それを目印に来るといいかもしれないです。到着。すごい。どうですか、気持ちは。クアロアみたいだね。実家に帰ってきたのに、おい。すごい素晴らしいよ。あ、ここが欲しい。わー、ビューティフルプレイスだね。いや。This is horses inside. Smell the head. Are you excited? Yeah. Yeah. I don't know their name. わー、パーキングここですね。もう駐車場がさ、めちゃナイスビューじゃん。なんか多分駐車場区切りがないから適当に止めるスタイルなのかな。ねえ、ここにこういう感じ、芝生のとこでいいのかな。ねえ、あそこがほら、めっちゃ来てよかったね。No, it's alright. It's worn down. レイザー。come. うち。帰り。天気がいいので、日差しがめちゃめちゃいいです。瞬間に、わ
かるぐらいなんかすごいいい気が流れてる感じ。ほら、おお、ノーノー。うち、長ら、レです。かーちゃんこれ持って。ほら、はい、girls, flat. 優しく優しく。そう、make a hand like that. はい、一緒に。はい、どうぞ。はい、どうぞ。flat hand. Flat hand. ほら、入らない。こうだったらもういいよ。食べた食べたい？自分で？でほら。なんかついてるね。Careful, babies. なんかかわいい。そこで、ほら。開けてくれって言ってんの。カチャカチャして。食べれました。名前タッチだよ。ねえ、ウッディだって。ウッディ。サニー、サニー。シェリー。あ、ルナだって。カイちゃんのお友達と一緒じゃん。ルナ。ルナ、名前。かいちゃん、サニーにしたサニー。サニーいなくなっちゃったから。サニー。サニー。I pickサニー。ママ。今日初めてですね。あ、です。ワクワクしてるよ。こんにちは。すごいね。足。ブラウンキー。いいね。あそこにお家なんじゃない？あの子の。洗うんじゃないの。洗うのか洗うんじゃない。な。シャワールーム。シャワールーム。何？ハートマーク。かまい。いいよ、大丈夫だよ。おいで。意外にね。大丈夫。なかなか入っていきます。はーい。ほら、あそこ。開けて。ね、一緒だ。みんなと一緒。何歳ですか？あ、2歳。今年2歳ですか？今年3歳。あ、じゃあ同じ年です。はい。6月で3歳です。じゃあ12月。はい、くんくん。はい、こんにちは。はい、こんにちは。まみちゃん、くんくん。大丈夫。はい、くんくん、こんにちは。ママと一緒にやる。あれか。髪が、ほら。一緒じゃん。おまんじゅう。おまんじゅう。お団子ね。お団子だね。お団子。お揃い名前こまめちゃん。こまめちゃん。お散歩できるんだよ、みーちゃん。
止まるときはこまめちゃんにほーって言います。はい、こまめちゃんほー。あ、おー、たま待っにてくれたらよしよしと褒めてあげてください。 You guys can do that? いややってみる Yeah? やってみる。はい、じゃあどっちから行ってみますか。じゃあかいちゃんから見せてあげたら。じゃあかいちゃん go first. かいちゃん you first. Go. ガチ Go ャ baby. はーい。はい、じゃあ両手で紐を持って。 Two hands. 順じゃあはい、私の方に。はい、こまめちゃん行く Go. よ。お姉さこまめちゃん行くよ行くよ。上手です。ん。行くよ大きい声ではないとほら。こまめちゃん行くよ行くよ。よいしょ。はい、行った行った。はい、お姉さん、フォローお姉さん。かいりお姉さんフォローして。お姉さんフォローして。かいちゃん。こまめちゃんおいでって言うんだよかいり。はい、じゃあおお、すごい。はい、一個してあげて。よしよし。いいかいいか。上手。はい、じゃあもらいます。じゃあ今度行ってみる。行くよこまめちゃん行くよ。って。はい、上手。頑張れ、むっち。ほら、お姉さんフォローして。どうだった？すごい最後なんて言うの？最後なんて言ったら止まるって言ってた？ほーかいちゃんがほーって言ったら止まったね。むちはどうだった？ほーって言わなかった楽しかった？ほーって言わなかったきれいきれいしてあげます。はじゃあまた外に行きますね。あっちかな？うん、じゃあお隣のおまさんにお尻ハートなの。ね、かわいい。また、おじいちゃんなんだけど。おしゃれ。こまめちゃんおばあちゃんで。おじいちゃんとおばあそう、ちゃんおじいちゃんとおばあちゃん。 Don't walk in the back. Don't walk in the back. よ。ねえ、カイリ、Don't walk in the back からホルシア。本当にやばいこと起きるよ。よし、じゃあ今度は。よいしょ。今、まめちゃん、冬寒くて毛がとっても長いので、毛がね、こうやってね、すごく抜けます。わー、毛が抜けるいっぱいブラシして毛抜いちゃって大丈夫です。暑くなってくると、この長い毛、熱くなっちゃうので、体がね。よーし、じゃあ、これ、2人で使ってください。これは、ぐるぐるってこう、ぐるぐるぐるって使います。はい、どうぞ。見てよ、これギュって握るやつです。ギュって握ったら、これさってやってあげてください。できるかな？できる。行ってみる。じゃあお姉さんで行ってみる。チカチカチまだ私はカ。よいしょ。そう、すごいすごい。こう、ゴシゴシゴシ。上手。すごい、2人とも上手。どうですか？気持ちいいですか？どうですか、こまめちゃん。気持ちいいですか？いやー、すごいね、むっち。お手伝いできたね。じゃあ、もちろん。取って。じゃあ、帰るとスイッチしよう。はい。じゃあ、もちろんこれも。手前上手、ほら、ありがとうって見てるよ、むっちのこと。Okay, go こ this こで way. 髪の毛よよ。I thought you first daddy's hair. ほら、あOkay, baby. Just like when you brush your, when daddy brushes your hair, right? 触ってみる。ふわふわしてるよ。ふわふわ。ちょっとでも硬いでしょ。うわうわです。そう。よし、じゃあこっち側も。はい。こっちも綺麗ねえ。抜けた。お、お、はい、ありがとう。オッケーです。じゃあ今度は、はい。じゃあ今日はありがとう。はい、ありがとう。よいしょ、ありがとう。 Okay. じゃあ横から、はーい。こっちこっち、もうちょい、こっちこっち。お顔をゴシゴシ。
上手ゴシゴシ。お目目の上じゃなくてほっぺのところほっぺのところ。あ、そうです。ゴシゴシ。みんな一緒しよよしう。そうそうそう。オッケーじゃない。じゃあほらスイッチしたらスイッチ。じゃあ帰り買ってさい。よし。そうそうそう。かまみちゃん、お耳がね、くすぐったいって言ってるから、じゃあお花とか拭いてあげます、お花。気持ちよさそうだね。はい、いいんじゃない。ありがとう。はーい。あ、後ろお花さんの。どうですか、ビーちゃま。あ？ファーム。いろいろ懐かしい。なんか。なんかさ、こういう場所さ、触れ合えるのいいよね。子供たちもさ。その子。あ、どうしたの？出たい。あ、出たいの？出たい。出たいんだ。キックしてる。あなたイケメンなそっのか。ちは開けて、こっちは開けろって。開けて。出たいってキックしてる。さっき遊んでくれたこまめちゃんはこの馬小屋の一番前にすぐいます。帰り。じゃあ。バイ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 。ありがとう。バイバイ。置いた。あ、ほんと。で、全部食べた。1個だけ。あ、そう。どうやってあげたんだっけ？人参大きいままじゃ食べれないからどうちっちゃい。やってやったんだっけ？カリ。カリだね。折ったんだ。ポッキンって。あと卵です。辛い卵。
しかも野菜がいっぱい入ってる。あ、美味しい。Flair food。そう、あそこで。買うの忘れたでしょ。ほら、まんちゃんと撮ろうね。え？まんちゃんと写真撮ろうね。まんちゃんみーちゃん。万太郎さん。あ、万太郎。今？今。みんなな。人はいないんだね、馬のやつ。一人で行く。いる？リードする人いるかな？あるよ。すごい、ここなんだっけ、東京ドーム11個分11個分？超広くない？広い広い。調べたらね。でも逆に今日でね、良かったね、お天気も良かった。はい、では那須ファームビレッジめちゃめちゃ楽しんできました。トラクターツアーと、ランチと、あ、鐘が鳴ってる。帰りが鐘を鳴らしてる。なんだっけ、カフェといろいろ楽しむことができました。11時前くらいに着いて3時ぐらいなんですけど、たっぷり時間使っていっぱい自然を満喫してきました。本当に場所が広いし、空気が気持ちいい、美味しいし、天気はいい日はね、本当に最高な気分で楽しめる場所だと思います。あとは感染対策とかもすっごくしっかりとってるし、人自体がそんなにゴミゴミしてない、ちゃんとテラスの外の場所とかも空間をいっぱい取って使っているので、そういうところでも安心してみんな楽しんでもらえる場所なのかなっていう感想です。またなんか季節が変わったらぜひ遊びに来たいと思う、またリピートしたいと思う場所でした。皆さんも気になったらぜひ遊びに来てみてください。Come on, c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 ome on. OK、 ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。皆様いい一日を。あ、ベルやりました。 Have a good day。 あっちにベルやりました。桜？
これ。桜ミルクプリン、今しかないから。これもくれた B ちゃんが。キャワありがとうございます。ハンドソープも可愛いけど、私たちハンドソープいっぱいあるからもう